ばあちゃんから電話来た。今ちょうどよかった時やったっけ。もしもし。ビリビリがやからビリビリ。はい。何しようとこ。今長崎。探しよっと。なんか半端ね。あやみと花香ちゃんと。気持ち悪い声しとんの。なんかもう変わったな。視力弱可愛いから。どこ？あ、本当だ。お母さん。